安い安い安い。さあワールドカルストロードアフリカの動物に適した環境なんじゃないかな。今んとこまだ普通の田舎道だ。うん、すごい綺麗な田舎道。この山には獣の気配があるな。パパワーストーン怪しいぞ。それは怪しいぞ。ドクターストーン。あれここが対象のこれが大正一瞬堂。入ってみる。あ、入ってみようか。大正堂エコミュージアム。これ大正堂ね。で入ってったらなんかいろんなもんが見れるんだよ。こんなんいろんなもんが見れる。1キロ所要時間3、40分。長くね。すげえなこれ。一通りさ、このカルストロードを制覇してから秋吉堂に入ろうぜ。じゃあやっぱり大正堂に行ってみることにした。正直ね、ちょっとどうしてめんどくさいと思ってる。いや思ってないよ。行きたいよ。ちょっと調べたら大正堂は3、40分なのね。秋吉堂は多分超でかくって数時間かかんじゃねえかなっていう勝手な予想だけどね。大正堂を攻めますよ、こいつと一緒に。このね、解説を聞くマグシーバってやつを借りて散策に向かいます。インスタ360が起動できなくなった。これを首からかけてイヤホンを耳にさしてなんか説明が聞けるらしいです。何これ。なんかすごいね。すごいね。地面に亀裂が入ってる感じかな。なんかなかなか洞窟入らないで。でもこの洞窟入る前もこの石がゴロゴロしてたりとか、ジュラシックパークみたいな。すごいぽい。ラプトル出てきそうじゃない。何かが祀ってあるぞ。犬が祀られている。お犬様。洞窟見えてきた。100% 水かかる。あ、ライトついてる。よいしょ。うわお、ライト使ってる。すごい。ここからマグシーバーの説明が始まるはずだ。水冷たい？普通。今コウモリの鳴き声だ。私も鳴ってる。めっちゃコウモリ。めっちゃコウモリの説明が。放送が変わります。なんか狭いところある。なんか狭いところある。これより先は行けませんと。狭いところ入って。この先どうなってるの？この先はなんか立ち塞がれてる。この先は行けませんって書いてある。なんで今。これバケツどうするんだろうね。オロチ天井、ゼロメキ通路。広い。第1号クラス。このエビが住んでんの？エビがいるらしいよ。ここに。山陽地方の井戸の中にいるんだ。地面びしょびしょだからサンダルで正解かも。もしかしたらこれしばらく耳に残るな。このコウモリ出入りしてるらしいよ。この穴。コウモリがいないけど出入りしてるらしいよ。この穴が外に続いてるんだって。この穴が。でこれコウモリの糞がさ固まったやつが奇跡の洞窟の奇跡が解くやつだ。するやつや。硫酸ナトリウム。50センチぐらいの洞窟で地上に続いていると言われています。じゃあ順路だから一部引き返すってことだよ。第1号クラスで最初のところだよ。いや最初じゃなくない？さっき言ったところだよ。こういう感じ。びっしゃびしゃになるやんこれ。気持ちいい。それサンダルで来たことはなんか逆に良かったってこと？そう、よくビクビクだ。1センチ伸びるのに100年。つららみたいなやつ。お疲れ様でした。出口。ここ見たら終わりってことだよ。
つの世界に出た。明るい。あ、てかイヤホン外したらめっちゃ静かだよ。超静かじゃん。めっちゃ静か。なんかイヤホンでなんか音聞こえるから超私ら大声で叫んでたよね。多分めっちゃうるさいわこれ。説明いらんかあ、そんなこと言ったらいかんか。いや、説明ないとコウモリの生態については。あ、わからなかったね。遅いな。秋吉台とは結局、あ、これがさっき入った入り口のところだ。あ、すっご。今から3億5000万年前にうん。南の海のサンゴ礁の海底だったらしいよ、ここは。ここが海のの底だったというのか。それがそんな。何億年とかけて海から山に堆積しながら移動した石灰岩が厚みが500メートルから1000メートルだって。はあ。そこに雨水が流れて石灰岩が溶けてこの地形になった。この一滴一滴が積み重なって。これ南の島の海底、南の海の海底っ嘘だろう。てことは貝の化石とかももしかしたらあるかもね。あ、あるかもね。洞窟の外も面白いね、これね。ここも結構一番面白いぐらいなんで。お、すげえ。これ1センチ伸びるのに100年かかるとか言ってたけどね、これ。はあはあはあ。住めそうじゃん、ここ。ね、なんかこの辺にベッドとか置いてさ。うん。ちょっと雨多分がひどいけど。多分昔の人住んでたと思うよ。過激よ。どう？過激用ですか？あ、本当だ。ちょっと気になるんだけどね。気になる。しかもなんか短そうだよ。しかもこの大正堂を見てからそのレシートをここで見せると半額になるらしいんですよ。となるな。半額か。さっき正直洞窟面倒くさそうだったって言われて。でもなんかそういうさストーリーがあるとさワクワクするんじゃん。とりあえずこの人ケーブル挿したら治った。どういうことだ？過激よ。半額だからね。ねえねえ何？秋吉台トリュフ発見の地って何？こ過激屋さんはちょっと人気かもしれない。こまではね、うん明かりがついてるうん。コースで。あ、こっから先は真っ暗で探検コースなんだ。そうで、なんか長靴とかこういうヘルメットして。あ、だからさっきの人たちヘルメットかぶってたんだね。俺らはこの辺のね。ここまでかな。ほら見たよさっき壇ノ浦で負けた過激代さんがここに住んでたと。過激用ハウス。過激代ハウス。 It's all about humanity. こっちの洞窟は広大だね。川流れてる。 It's all about humanity. 分かれ道があると絶対にそれていく。ここはね住めるね。共同生活できるんじゃない？童貞。確かに過激代がさ一人で住むわけないじゃん。多分部下とか何百人とかいたんじゃない？みんなでここで生活してたんだよ。川が流れてんのいいね。あとは火起こしさえできれば完璧だよ。そして天井が低くなってきた。お、岩船じゃん。うわー、なんだこれ。あ、一般観光コース終わり。こっから先は探検コースらしい。超面白そうじゃん。なんかここはあれだね、お散歩コースみたいな感じだったね。ずーっと舗装されてて無事生還しました。トトロがぐるぐる巻きになってる。なんかレストランがあるらしいんでここでお昼食べちゃいます。あれかな。オッケー、戻ろう。いちご、はい。ありがとう。おいしい。うまっ。あー、お腹すいた。もう2時や。ラーメンを作る。人参、ネギ、豆乳。包丁貸してくれる。これ使います。徳島ラーメン。何回食べてもうまいんじょ。ほうれん草もぶっ込んで。クラッシュ完了。スープは少なめに作ってます。飲み切るという前提でね。少なめに入れる。全飲み前提の作り。うん。あ、すごい美味しそうな匂いする。こっちはニンニクの香りがすごいよ。いいね。うわー、混ぜそば感覚かなこれは。いただきまそす。して黄身割るよ。うふー。そしてこの底にはね大量のニンニクが沈んでるのでいただきます。徳島ラーメンうまい。うめえ。
うんこれ最高だね。人参、ほうれん草、ねネギ、ニンニク、卵、完璧なラーメンができてる。こうやってこねくり回すとそこからニンニクが湧き上がってくる。最終的にニンニクの味しかしなくなったんだけど幸せです。お疲れ様です。深いいただいてる。89%。肉の具合どう？いい解凍できてるよ。いい感じに解凍できてる。本日の主役ですからね。よし、洗い物しよう。高速使わなくても1時間で着くって言ってたから、特にこの後寄り道しないなら下道で行ってもいい。食後のビワ茶、昨日買ったやつ洗浄中。コーヒー臭がするからな。大島のおばちゃんのブランド品。甘いのかな。甘いわけねえか。葉っぱのお茶だから結局お茶の味すんだろうな。お茶の香りするわ。なんかほうじ茶みたいな。いちご。洗いました。食後のいちご。これなかなか出ないの。つつこうぜ。お、ちょっと色づいた。ちょんちょん。うまいね。うまい。俺てっきりさ甘いのかと思ってたらさこういう感じなんだ。耳栓見なかった？知らない。なんかさっきジップポケットから耳栓出てきたとこくらい。そうそう、ポケットに1個入れててもう1個がね寝てる間に多分なくしたんだよ。知ってるわけないやろ。このクッションの間の溝にはまってるとか、ここの何かない時いつも海この隙間に落ちるとかさ。今日の夕飯の主役、この大島産のイノシシ肉のスペアリブなんですけれど、これにちょっと下味をつけていこうかなと思います。よし、言い直そう。いやーいい感じに解凍されてるじゃん。おーい、すごいなこれ。でっか。ティッシュいる？あー、まだ大丈夫。うわはー、見て、こんな量の肉。ニンニククラッシュお願いします。この中でな。きたきたきた。足りる？大丈夫じゃ多ない？分これであ、だってほらこんだけある。オッケーオッケー。うん、いい感じ。島の蜂蜜、ミカの花の蜜からできてる蜂蜜。あ、いい香り。蜂蜜とニンニクって絶妙に合いそうだよ。もちろんだよ。相反すると思いきやマリアージュ。バッチリ奇跡のコラボレーション。あ、この蜂蜜美味しい。そしてここにね、玉島醤油。ああいいね。激渋の醤油屋さんのそう。蜂蜜とニンニクと醤油。お肉をね、この中にバンバン漬け込んで、これがうまくないわけがないよ。これで全体に行き渡らせます。そうこうしてるうちにこれも洗ってな。そう美味しそう。あとは冷蔵庫に入れて味を染み込ませます。火が出てきた。ぶち込みます。はい。はい。準備完了。完了。洗いも完了。めっちゃ晴れてきた。これ嬉しい。島に行きます。青海島。青海島。ここから30分でナフコ。オッケー。関東圏の皆さんはね、ナフコって何ですかって思ってると思うけども、この辺で席巻してるホームセンターのことだからコメリ的なね。そうそう、九州でももうおなじみだよ、ナフコは。長門市へようこおお、入った。どんどん雲晴れてきてるね。海見えた。なんか入り組んでるこれ。これ日本海じゃんっていうか。あ、そういうこと。そっか。ハロー日本海。青海島じゃなくて、おみ島って書いてあった。マジ？私らさっきからずっと青海って言ってたけど、おみ島って書いてある。おみ島っていうんだね。読み方いろいろ難しいね。なるほど。ビア飲んで気合い入れないと。着いたらね。今じゃなくてね。ビワの。ビワね。ビビワって聞こえて、何言ってナフコが見えた。ナフコが見えた。ナフケギ。早速あるじゃん。そうそう、トングも欲しいんだよ。木炭、コンパクトの方がいいね。薪はいらない？炭でね、安定した火力をゲットする。これよくね。これ何やばくね。じゃれぐるみ。でもこれ今目の前に見えてるのがおみ島ってことだね。金子みすず記念館。島に入るぜ、この一瞬の橋で。結構登るな。まだ4時だよ。優秀じゃない？余裕。優秀。
登り始めた。今日は温泉じゃなくてキャンプ場の温水シャワーをお借りします。4月2日左方向です。その先、左方向。桜がいっぱい。あ、着いた着いた。これが受付かな。管理棟に人がいなかったんで電話したんだけど、お気に入りの場所に入ってそこでやっといてくださいって。お、後で来てくれるって。確か料金は4000円だよね。うん、ここに書いてあ、ある。4000円って書いてあるね。1泊2日で4000円。シャワーもそこにあった。おお、そうなんだ。こうサイトの中に入ってきたんだけど、めっちゃいい景色。うわ、最高やん。すごっ。お、あそこ11の辺番だ。あー、いいねいいね。ね。あそこのあそこよく辺。ね。あそこいいね。なんか一つずつ結構綺麗に区切られてる感じがある。ここにしようぜ。ここにしよう。やばい、ほら。この景色。やなんかさ、雲から光さしてるし、すげ神々しいね。すごっ。うわー、なんか向こうのちょっと風があって寒いね。寒い、ちょっと着込む。サラダをね。てか外寒いから中でもいいんじゃね。ほら綺麗じゃん。フロントガラスからすごい絶景が拝めるよ。さっきあっち側にいたんだけど風がこっちに吹いてるので、向かいのここに移動してきました。ここで焚き火してもうこれ車内には入ってこないようなポジショニングだからそれは安心。キンキンのおビールと昨日買った日本酒、一昨日か。後ろの冷蔵庫も常時稼働。いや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 、乾杯。諦めるぞ、諦めるぞ。移動するか、風の裏に。あ、火ついた。火ついた。来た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 。お、すごいすごい。来たぞ。ついに。ついたついた。まずこのじゃあ着火剤に。着火剤に移ってほしい。やったね。やった。着火剤についてなくね。待って待って待って、消える消える消える。ティッシュティッシュティッシュ。着火剤につかないとダメだからティッシュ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 。着火剤も湿ってんだ。あ、そういうこと？あ、ついたかも。ついたげついたげ。いや、ティッシュが燃えてるだけ。あー、ついてるついてる。着火剤ついてる。ついたかな。横丁にあ、ついたついたついた。オッケー。よっしゃ。炭に移すまで油断できないから。おめでとうござい何飲みま干してんだよ。何飲み干してんだよ。す。なんだ。あ、海子さんにお祝いの。あれ、なんか持ってきてくれるのもしかして。お酒を。海子さんが初めて着火に成功したので、絞りたて生3000。ドア開けてても風かわすわ、完全に最高。あー、いい夕焼け。着火おめでとうございます。乾杯。乾杯。それね、もう一本の酒3000。全然違う。あ、おでこに墨ついてる。そうね。勲章ですね。ちょっとだけ辛口。シャワー用のポリタン。結構落ち着いた。今ジャックリーさん 79%。今日もジャックリーさんでお米炊こうと思います。白米。あ、でも風強くても炭なら燃えるね。肉と米あんまり両立しないからさ、先焼きやすい。はい。いただきます。うまい。今日味をつけておいた。あ、すでにいい匂いする。いいよ。ジュワっつった。これね2個入りだったんよ。うんこれこうやったらさ蓋みたいになってなん
か早く火取るんじゃないかなって思った。確かに。そよくないれの上にそう置けば。よくないこれ。あーすごい。なんか昔の人が太陽の神みたいなのを作ったの理由わかるよね。どの文明でも太陽の神みたいのいるじゃん。日本で言えばアマテラス大神。やめてやめてスカナッツできもっとやめて。おかけれになった。あ、肉は私が守る。エレンは私が守る。かっこいいよ。こいつが守る。肉を守る。うわ、うまそう。うまそう。うまそう。ああ、火もね、いい感じ。全員で逃げる。誰一人。お、100円ホッケー。おー、ニンニクの繊維もね。結構焼けてきたね。風が止んだので、安い。本当にごめん。いや、本当にごめん。ワールド。こっちにあげちゃいます。はい。あ、完全に出来上がってんね、これ。出来上がってるよねこれ。ああ、もう待ちわびた。あれ、これで完成です。あー、サラダが。サラダがね。いやマジでやれちやばい。ょっとね、ごめん。粗相が起きてしまった。俺、帰ってから見返すわ、これ。このサラダがさ、なんあかわかんない。何が起きたか。あとキャベツとクレソンと人参のサラダができてたんだけど、なんかそれが一瞬でなんか土に帰ってた。キャベツだけのだいぶシンプルなサラダになっちゃったんだけど。はい。どうよこれ。イノシシそれやの塊。お、岡山キャベツ。ざっくり米。イノシシうまっ。イノシシやばいね。うまっ。中までしっかり火通ってるわ。武装してる瞬間。ちょっと風が出てきたんで家の中にまた戻ってきました。塩をちょっと入れて、レモンをね絞ってね。粘りうまい。これが西の赤木。うん、これ西の赤木。美味しい。食後のティーを入れます。全然ごちそそううさまさまで。です食後の儀式を始めた人がいる。牛乳で締めようか。あ、ごちそうさまです。お風呂に行きます。なんかほぼ見えない。あ、そうそう、トイレもここにある。で、シャワー室。シャワー浴びて戻ってきました。俺は自由だ。カエルちゃんがトイレに来てみたらカエルちゃんがおった。さっき月が雲に隠れてたんですけど、今雲が晴れて月が綺麗に見えてます。達夫はもう寝ました。私も寝ます。今ね10時半ぐらい。おやすみなさい。